はい、本日はですね、2022年ノースフェイスで欲しいアイテムどれだランキング7位ということでね、ご紹介していきたいなというふうに思います。ということなんですが、皆さんの方にね、インスタグラム、そして YouTube で、アンケートを取らせていただきました。今年2022年にどんなノースフェイスのアイテム欲しいんですかっていうことをね、ランキングで、ご紹介っていうかしていきたいなと思うんですけど、いろいろいただいたら、やっぱり僕の視聴者さんはね、こういうのがお好きなんやなっていうところがね、分かりましたんで、そういうところでお話していこうかなと思いますね。第7位、2022年に欲しいノースフェイスのアイテムっていうのがこちら、ズドン、マウンテンダウンジャケットということで、こちらのダウンジャケットが、7位にランクインしてました。逆に言うと僕ちょっと低いなと思ったんですよ。あ、そこまで人気ないんや、めちゃくちゃもっと上位に来るんかなと思ったら、あ、そこまでなんやねということで、いつも言ってますよね、あの伝説の、マウンテンダウンジャケット、ビーチグリーンというねカラーになっております。でいつも通り言っておきますけど、何の伝説かわからんけども、まあ一応伝説と言われてる、カラーの、ビーチグリーンですね。僕個人的にはね、このマウンテンダウンジャケットってね、最も高性能なダウンちゃうかなと思ってるんですよ、ノースフェイスの中ではね。だバルトルとかも、あの後々出てきますけど、ランキングで上位出てきますけども、もちろんバルトルも素晴らしいジャケットやねんけども、それに比べたらまあより雨とかにも強いしね、いいんちゃうかなと思うけど、唯一の欠点としてやっぱり嫌やなっていうか気になるなっていうのが、この上締めた時にこの首元にダウンないんですよ。だからめっちゃ首寒いんですよね。でそれ考えると、めっちゃ寒がりな人って特に首とか手首とか足首っていうこの首3つを温めると、あの暖かさってね担保できる、まあ要はこの幹の部分ですよね、大事っていうか、まあ、要はこの末端の部分ですね、大事って言われるんやけども、そこがちょっとね寒いっていうところが、まあ、僕個人的にもね微妙かなと思ってるけど、それ以外は特に、ま、何の問題もないんやけど、そんなマウンテンダウンジャケットになってました。ちなみにこれに関してはね、あのおそらく普通に買えると思います。マウンテンダウンがね買われへんっていうのはもう2018年で終わったんですよ。だからまあ大体は買えると思いますので、これはね普通にスポーツ店、セレクトショップ、直営店でね買えるんじゃないかなと思います。一応ね動画説明欄のところに商品リンク貼ってますので、気になる方はそこから見ていただけてもいいんですけどね、それが第7位と。で次第6位、今年の2022年欲しいノースフェイスのアイテムっていうのがこちらのね、デナリジャケットというジャケットになっております。これはフリースですね、フリースジャケットということで、このモコモコした感じのね、これもなかなかね長い、人気の長いジャケットですけども、こういった形ですね。まあ僕個人的にはね、まあフリースそんなにノースフェイス好きっていう感じじゃないので、特に僕から言うことあんまりないんですよ。っていうのも以前までは好きであったんですよ。この昔のデナリの時はポーラテック使ってるから、やっぱ生地感も違うんですよ。このモコモコした生地感っていうのがポーラテックの生地感やったんやけども、今はもうちょっとこうパイル地っぽいというか、今はもうちょっとなんていうの、こうフェルトっぽさがあるというかね、まあ、そういうところになってるので、まあ、逆にこれがいいっていう人も多分いてはるから、まあ、人それぞれの好みによってちゃうんやけども、まあ、僕はねあんまりっていうことで、まあ、これはちょっとさらっていきましょう。で次がですね第5位というのがですね、こちらのねビレイヤーパーカー、これはあのノースフェイスがお好きな方はよく知ってますよね。で大体今年ノースフェイス買ってみようかななんていう人は知らん、普通ってバルトロちゃうのとか、バルトロ以外にダウンジャケットってあんのっていう感じなんだけども、そうなんです、よくよく知っていくと、このビレイヤーパーカーっていうのがちょっと目に留まってくるんですよね。でそれがね第5位ということになっておりましたが、まあ一応今のところは票数そんなに違いはありません。このマウンテンダウンもデナリもね、ビレイヤーパーカーもすごい票数開いてるかって言われたら、まあそんなに票数の違いもないんやけども、まあこの辺りはもう毎年ですよね、毎年人気の、ダウンジャケットって言ったら、まあこの辺りビレイヤーは入ってくるかなと。でいかにもねこれノースフェイスらしくないというか、えらい嫌いめな感じするんやけど、まあ、その辺がどう見るかですよね。あ、ちょっと人と違うノースフェイス着たいなって思う人は素晴らしくいいやろうし、逆にいや綺麗めやったらもっと綺麗めなブランドで良くないっていう人もいてるやろうし、まあ、この辺をどう感じるかってことなんですけども、まあ、これもね機能的にはゴアテックスインフィニウム使ってあるから、もう雨風とか、風とかに強いんですよね。防風性ってめちゃくちゃ高いから、まあ、これは特に外でね着る方にはいいんじゃないかなと思います。屋外にずっといてるとかっていう方は非常にいいダウンジャケットになるんじゃないかなっていうところがこのビレイヤーね。そして次がですね第4位っていうのがこちらマウンテンライトジャケットということでね、まあこれも人気ですわ。もう大体もう春にアンケート取ろうが冬にアンケート取ろうがこれ絶対入ってくる。もうスタバでいうとこのキャラメル巻き終わったぐらい人気、もう大体これ5人に1人は注文するでしょうみたいなね、まあ、それぐらい人気のやつなんでね、これは特に言うことないんですけども、ただね今年の秋冬ねどうしても欲しい色があるんやったらええんやけども、あんまりないなっていうことであれば別に無理して買わんでもね、また2月ぐらいに春モデルが出てきて、もう全くまあ仕様は一緒やねんけどもカラー違いで出てきたりしますんで、まあそれはご自身の好きなカラーが出てきた時にね買えばいいかなと思うんですけども、非常に使い勝手はもう抜群でございます。もうノースフェイスでとにかく何買えばいいのって言われたら、僕はもうとにかく全部無視した上でマウンテンパーカー
1着買ってくださいと。もうこれを体感した上でノースフェイス喋ったらいろいろ欲しくなるけども、まずよく分からへんなんかバッグとかね、よく分からへん T シャツとか買う前に一旦マウンテンパーカーを買ってくださいと。これが一番王道なんですよ。中華料理屋行ってね、わかめスープとか卵スープって頼むやついてないでしょ。まずは天津飯食べようかな、餃子食おうかな、その王道のところがノースフェイスというところのこのマウンテンパーカー系なんですよ。まあこのマウンテンライトもそうやけども、他にもいろんなジャケットあるんですけども、とにかくこのマウンテンパーカー系はメインディッシュなんで、これをまず押さえてくださいと。その後いろいろ派生して副菜行ったりとかデザート行ったりしてくれたらええんやけども、まずはここ押さえてよということでね、マウンテンライトジャケットが、ちゃんと、僕の視聴者さんに届いてるんだということで、ね、第4位ということになっておりました。で次第3位というのはこちらのラオジャケットでございます。でも最近に関してはね、僕ラオの説明してませんよね。当たり前のようにこれラオジャケットねとか言って喋っていくから、コメント欄でこの間来てました、ほんまにラオって何なんですかって言われたけども、そういうのは皆さんで答えていきましょう。僕はもうそれを説明していったら毎回毎回同じ話になっちゃうから、もうラオはラオでいいって、もうそれ以上に関しては誰か人さんに答えてくれるだろうということで、そのコメントに誰か答えてくれたかは知らんけども、答えへんかったらその人一生困ってますよ。ラオジャケットって何のジャケットなの、検索しても絶対出てこへんし、これ迷宮入りなんですけどもね、まあ、そういったジャケットということになっておりまして、まあもうこれがほんまにダントツ一番ちゃいます。あのランキング3位やけど、ランキング3位やけど、僕の中ではもうダントツ1。まず皆さんね、居酒屋行って何頼みます？あ、とりあえずじゃあ生でって言うじゃないですか。やっぱたまにね、その中でも、じゃあ俺はね、焼酎のなんとかで変わってるやつ俺でしょ。そういうところで行くと、これが生ビールみたいなもんなんですよ。とりあえずマウンテンジャケットで、とりあえずラオジャケットでみたいな感じで、もうこれが一番の王道で、まずはこれでしょっていうところなんですけども、たまに変な注文する人出て、じゃあカシスーロンでって、おい、一杯目生野郎がいる。生焼でええから生野郎がいいと思ったりするんですけども、まあ、これ言っちゃったらパワハラなりますのでね、あれなんやけども、とりあえず生でっていうのと一緒で、とりあえずマウンテンで、とりあえずラオでってみたいな感じの、もう王道中の王道なんですよ、これに関しては。だから、それに関しての意義はもう全く認めません。これに関して、もう僕はもう、一番はラオだと思ってますので、このラオが一番いいということでね、まあ僕のおすすめになってました。で、第2位っていうのが何かと申しますとですね、第2位というのは、こちらのバルトロライトジャケットになっておりますね。このバルトロライトジャケットは、今年バージョンのライト、バルトロライトジャケットと比較のレビューした後、手放します。前も言ったけどね、これは手放しますのでね、僕のものではなくなるんですけども、一番ふさわしい人のもとにね、行こうかなっていうことで、そんな話を思っております。だから、まあ僕の手元ではなくなるけども、このバルトロライトジャケットも、なかなかの人気でしたと。ただやっぱ熱は冷めてきたみたいですね。結構票数も、次の第1位がね、ぐんと圧倒的に高かったんやけども、まあバルトロはそれの半分以下って感じなんで、ちょっと熱は落ち着いてきたんちゃうかなと思うんですけども、バルトロライトジャケットが第2位ということになってました。でもバルトロはね、メッシアで言ったら何かって言ったら、もうタピオカみたいなもん。最近入りだしたけども、まあそれって、もちろん素晴らしいですよ。タピオカも美味しいし、なんか中にこうゴムみたいなの入ってるから、それはそれでうまいんやけども、でもみんなが買ってるから買ってませんかと。ほんまに心底飲みたくてタピオカ並んでますかって言われたら、まあ確かに一時流行ってたよねと。みんな並んでたから適当に並んだけども、あれがどうしてもうまくて好きやっていう人って結構少ないと思うんですよ。それと同じような感じで、バルトロもみんなが買ってるからとりあえず買っとくんやけども、じゃあバルトロの機能のどこが一番心底好きでって言われたら、あんまり喋れる人少ないと思うんですね。まあそんなジャケットなんやけども、そんなタピオカジャケットを見ていただくと、まあこういう形で、まあ見覚えのある形で、特に独特な形でですね、もうバルトロでしか出せないようなこのシルエットになってるので、まあこれはこれで素晴らしいんやけども、そういうことで第2位ということになっておりました。でね、次第1位というのが何かと申しますと、まあこれはね、わかりやすいかなと思うんですけども、こちらのヌプシジャケットになっておりますということで、こちらヌプシずらっと並ばせてもらったんですけども、国内の旧ヌプシ、新ヌプシ、海外ヌプシ、ノースフェイスシュプリームヌプシということで、ヌプシヌプシヌプシっていうね、ヌプシいっぱい並ばしてもらったんですけども、これも圧倒的に1位でしたね。すごい票数、もうバルトロの2倍3倍ぐらいある票数やったんやけども、それぐらいね、うわいい欲しいなと思った方多いんやけども、これは仕様変更をお伝えする前の、アンケートなんですよ。だから仕様変わりましたよね。僕このレビュー動画で言いましたけども、これで仕様変更変わってきましたよねっていうことを踏まえると、おそらくここは変わってくる可能性は非常にあると思います。っていうのもヌプシに温かさを求めてはる人っていてると思うんですよ、僕みたいに。そういう方からしたら、ちょっとこれは残念やった変更の一つになってるかもしれないですし、逆にいやヌプシオーバースペックやねんと、あんまそんなあったかいのいらんねんって思ってるはる方からしたら、いやヌプシ待ってたと、この仕様変更待ってたっていうね、決まってる人もいてると思うんですけどもね、そういったちょっと変更がありましたんで、まあ、それが踏まえると少し票は変わってくる可能性ありますけども、あくまで昨年通りであればどうでしたかというね、これ10月の中旬にアンケートを取っておりますので、まだヌプシ発売されており
りませんでした。だからその段階では仕様変更する前としては、このヌプシが1位やったということになっておりましたね。まあ、分かりやすく言うとね、皆さんね大好きなお菓子カントリーマームっていうあのご褒美みたいなあのお菓子あるじゃないですか。この上品なチョコを入って一個一個入ってるやつね。あれも実は僕らがね子供の時と今で比べると大きさとちっちゃなってるらしいんですよね。それと一緒でやっぱり変更ってそれぞれお菓子業界でもあるし副業界でもやっぱり出てくるわけなんですよ。生き残ろうと思ったらどっかで変更がかかってくるわけなんやけども、まあ、そういうねちょっとカントリーマームに似たような変更があったのかもしれない。ちょっと綿の量がちょっと減ったりとかね、あったかもしれないということで、まあ、その辺は皆さんにとってどう思うかっていうことなんで、全部が全部量が減ると悪くなるわけじゃなくてね、量が減ることによってよりすっきり切れる、量が減ることによってより動きやすいっていうところもあったりしますので、まあ、そういったことで今回アンケートのね、結果をお伝えさせていただいたというのがですね、2022年ノースフェイスのアイテムで欲しいアイテム7選ということでご紹介させていただきました。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。